ます、はいはい、どうもよろしくお願いします。サンデースです。ちゃんとね、自己紹介しないと。僕の名前が高倉涼と申します。無職です。それ沢尻エリカさんが言ったやつですから。沢尻エリカ無職です。これですからね、初公判の時のね。やめてください。さすが さすがですね。あなたいやいや、さすがじゃないですよ、ちょっとしたねボケをね広げて突っ込んでくれるんです、ね。いや、まあ、それ仕事なんですよ、うん、久保高政ツッコミ、はい、転職です。転職ではないです。やめてください。ハードル上がっちゃいますから、うん、この先何喋っていいか分かんなくなりますからね、うん、ねえ、ねえ、もしなんか受けてるかなとか。でもあの今週1週間の中でねちょっと話題だったなと思うの、うん、宮迫さん、あ、はいはいはい、宮迫さんが YouTube チャンネル始めまして ねー、結構ね僕見たんですけど過激なことやってますよね。そう、うん、お尻の穴にね筆入れて書道したりとかね、ペットボトルロケットを股間でね真剣白歯取りしたりとか。江頭さんね、うん、江頭さんの YouTube チャンネル今週始めたんです。江頭さん過激なことやってるなと思って、ね、見間違いにしても分かんないことないでしょ、うん、そんなの。あとはね満腹大王って名乗って、でそれで食レポとかしてる。それ彦摩呂さんだよ。それよ、彦摩呂さんの YouTube チャンネルも今週開設されてんの。あ、違うんですか。みんな今週開設されてるんですけど、うん、今週1週間で宮迫さんすごいです。登録者数、うん、45万人です。すごいですね。すごいですね。でもね、あの江頭さんは40万人いいんですよ。江頭さんの情報はいい、うん、今宮迫さんの話してるのよ。彦摩呂さんが70人。本当に本当に本当にみんな1週間なんだけど彦摩呂さんが70人。いや知らないんじゃない、ね、うん、僕の抜いたら69人、うん、あ、お前も登録してんの、うん、彦摩呂さんのやつ、ね、YouTube 界の沢田研二やーっつね、沢田研二さんが数年前にね、ちょっとライブにねお客さんチケット売りがねなかなか良くなくて、うん、人が入らないからライブをキャンセルしたってあったけどさ、うん、そんなものに例えねえだろ。いや、やっぱりね、なんかやらかした人の方が登録者数が増えるんですよ。こうなんかその話題性があるからね、うん、いそのことね、沢田研二さんも YouTube チャンネル作った方がいいんじゃないかなと、ね、やらかしてねえよ沢田研二さんはよ、うん、ジュリーチャンネルっつってね。そうジュリー大将ね、壁際で寝返り打ってみた。そんな YouTube じゃねえ、歌詞だよ。ああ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 つってね、怖すぎる、ね、最終的にカメラに出て行ってくれーつってね、部屋で一人で、ああ怖えああ怖すぎる、誰も見ねえだろ、誰も見ないで言うと国会中継が始まりましたね。何で思い出してんの。誰も見てないでしょあれね、国会中継。いや、うん、本当はね見た方がいいんですよ、うん、国会中継、自分のね税金がどう使われてるかって話し合ってるわけですから。でもねあれね、ちょっとね決着しましたよね。あ、そうですか。成立して決着したやつが、まあ、俺をちゃんとね見てんのね、うん、カイヤとマヨの泥沼離婚。何がだよ、うん、何が結果が、ね、決着ついたでしょ。決着ついた、2人ともね離婚したがって離婚成立しました。カイヤとマヨの泥沼離婚、番組名みたいに言うなよお前、うん、違うんですよ。決着はつきましたけど、うん、国会ってそもそも何だか知ってますか。国民のことより、桜を見る会の略でしょ。どこ略にしてるの。ギュッとしたら国会だろ。違いますよ、国会って4パターン、うん、もうビーフ、チキン、インド、タイ、カレーだよお前が言って 4種類あるから国会だよ。あでもね、通常国会、ああそう、ね、カレーと議員は寝かした方がいいんだろ。カレーだけだよ寝かした方がいいよ。国会でよく寝てるだろ、寝てるだろ、寝かした方がいいんだろ。いや、うん、カレーじゃないです、国会ね、うん、通常国会、うん、臨時国会、特別国会、うん、あとは参議院の緊急集会っていうのがあるんですよ。あ、じゃあ通輪特産で覚えればいいね。覚えづらくないか、うん、つね、ツーリングする徳光さんで覚えればいいね。変な出てきちゃった。国内周りをツーリングする、泣きながらツーリングする徳光さんね。絵が思い浮かんじゃって入ってこない、ね、いやもう今ので覚えたよ多分。ツーリングでツーは通常国会でしょ。通常国会、ツーリングのリンは臨時国会でしょ、特だから特別国会でしょ、で三つだから三つ編み国会でしょ。なんだ最後のやつ。これ通輪特密で特密の密が入っちゃってきてる、うん、覚えましたか。3だったから簡単に覚えた。議員のだったら、うん、覚えてないですよ。今やってるのは通常国会でね、予算案なんか決めてます、ね、いや予算案を決めるとか言ってずっと桜を見る会でこうね問いただしてるだけでしょ。でもあれもほら、うん、税金を使ってやってますけど、まあ言えばお金の話ですから、うんうん、いやそんなのね、そういう税金を使ってる話が OK だったら、総理ちょっと代をした後トイレットペーパー使いすぎじゃないですかとかでもいいんじゃないの。なんでもほらトイレットペーパーもね税金かかってるんですよ、しょうがないよね、うん、総理代をした後流してないですけどどういうおつもりですか。これでもいいんですよ、綺麗にした方がね長持ちするから、それも税金で作ってるもんだから別にいいんじゃない。総理賞をしたのになんで代の話いいよ。国会答弁の話だろお前。答弁の弁
違うのかこれ。大臣が質問に答えたりとかそういうことですよ、うん、あそうなの、まあ、ってことは、まあ、三拍子の単独ライブの経費を、ちゃんと国民である久保に発表しなきゃいけないってこと。なんで俺だけ国民扱いの、うん、なんでお前との差がなんかあるんだ何に使ってるかね、ちゃんと教えてやるわ、うん、会場費代だろ、会場費代、ネタを書く時のコーヒー代だろ、うん、でネタを書く時のピザトースト代だろ、うん、でネタを書く時のガールズバー代だろ、うん、どこで書いてんだネタよ、うん、ガールズバーでまともなネタなんか書けるわけねえだろ。これ発表したから大丈夫だろ。いや違う、うん、質問が来て質問に答えなきゃいけない、うん、で例えばな、うん、じゃあ俺から質問があるとするわ、うん、高倉さんにな、はいはい、じゃあ高倉さんと単独ライブに関係者を呼びすぎじゃないですかって質問来るわ、うん、ああ私はそういう認識ではありませんね。いやそもそも関係者って本当に関係者なんですか、うん、友達に LINE でね、うん、単独ライブ無料で見れるよって募ってるんじゃないですか。いや私は承知してないですね。あ、うん、なるほど、認識がないってことなんですね、うん、じゃあ募集はしてないってことですね。あまあ広くは募ってる認識ではありますけど、募集してるという認識ではあります。総理と一緒じゃねえか、うん、総理と全く一緒じゃねえか言ってるよ。いや違う、ちゃんと説明しなきゃいけないんですよ、ね、説明は。じゃあもうめんどくさいからもう次からは単独ライブを見る会開催しないわ。そしたらそういうことじゃない、うん、桜を見る会みたいに言うの、うん、もう開催しなければいいんだろ。そしたらちゃんと説明をしないとか、うん、その例えばほら、うん、ダメだよって。いやもういいや、もういいよ、俺が悪いよ、ごめんね、ごめんね。そんなんじゃ許されねえよ。U 字工事さんのギャグじゃ許されねえ。もういいよ、めんどくさいもん。いだって支持率落ちたりしちゃうよ、それ、うん、そうすると支持率が落ちたらほら、うん、いろんな職を失ったりするん、うん、じゃあもういいよ、俺はもう三拍子のボケ大臣降りるわ。そんな名前なんだボケ大臣、うん、いやちゃんと説明しないと納得しないから。あいや分かった、じゃあ俺は逃げない、やめない、終わらない立ち位置を探すよ。それトリプル A の浦田直哉さんがツイッター、誰が分かるんだよ。えこれガールズバーで考えた時いいな。いやどこで書いてんだよ。どうもありがとうございました。ですね、こういうシチュエーションで、すいません、なかなか見ていただいて、なかなかないですし、なんでしょうね、調子が狂います、ね。で、ちょっとね、この後、一旦また CM を。CM お願いします、どうぞ。すいません。